今回の動画ではサイドストーリー、五島風雲と同時期に実装されるオペレーター。ちょうどいい。軽く体を動かそうか。前衛オペレーター、マウンテンの紹介及び解説を行っていきます。ロドスに救われた以上、こちらも誠実なところを見せなければいけませんね、ドクター。私のターゲットはライン生命のとある部署です。あなたたちの友好関係を壊されたくなければ私を追い出せばいい。今ならまだ間に合うでしょう。マウンテンは本名はアンソニー・サイモン、クルビアのとある会社の社長の息子となる人物で、サイドストーリー、五島風雲ではとある理由から舞台となる刑務所、マンスフィールド刑務所に幽閉されていました。そのため、マウンテンは形としては、このマンスフィールド刑務所から脱獄し、ロドスに加入したこととなります。性格は言葉遣いからもわかるように、表向きは非常に温厚で、思慮深く、非常に大きな体格やこわもてな顔つきとは裏腹に、誰に対しても礼儀正しく、裕福な家庭出身であることを包み隠さない一方で、自身が上流階級出身であることは誇りに思っておらず、卑屈さも感じさせないため、瞬く間にロドスのオペレーターたちにも歓迎されていきました。余談ですが、身長 195cm は現在実装されているオペレーターたちの中では最も大きく、最も小さいオペレーターである天人かドゥリンと比べると 64cm もの差があります。市販で流通しているベッドやマットレスのサイズが標準でだいたい 195cm とのことなので、マウンテンはロングサイズ以上のベッドを買わなければ足か頭がはみ出ることになるようです。この非常に大きな体つきからもわかるように、戦闘能力は元から非常に高く、加入時点ですでに多くのオペレーターの能力を上回っており、中難易度程度の任務であれば参加する基準をクリアしていたとのこと。ただ、マウンテンは周囲のより強靭なオペレーターたちを見たからか満足はしておらず、日々鍛錬を重ねているとのこと。これには彼のとある目標が関係しているとされています。目標については、五島風雲のストーリー内でも触れられているので、そちらをご覧ください。そして、マウンテンは知識人としての側面もあり、刑務所内では日夜読書に励んでいました。また、酒に対しても並々ならぬ思い入れがあるようで、ロドスに酒蔵がないと知るや否や、酒の様々なメリットを述べた上で、ドクターに対して酒蔵を作ろうと強く意見している場面も見られます。ロドスに酒蔵を設けていない？それはいかがなものでしょう。味わって楽しむもよし、ほろ酔い気分に浸るもよしのアルコールは欠かせないものです。というわけでドクター、酒蔵を作りましょう。酒に関することなら全て私に任せてください。敬語でもわかるほどに滲み出ているものすごい熱意です。このように温厚かつ努力家なマウンテンではありますが、彼が本気を出さなければいけない場面などでは一気に表変をし、口調は粗雑になり、暴力的な側面がむき出しとなります。彼のその姿を見たオペレーターたちは、その姿は暴力の権下とも表現しており、マウンテンもこの姿に対してはやや負い目を感じている様子。一方で、ロドスのオペレーターにとっては、人の性格が一変するという場面は、ある意味で日常的な場面でもあるので、あくまでもマウンテンの一つの側面として受け入れている人たちも多いようです。マウンテンのモチーフとなっている生物は、動物園でも見かけることがあるホワイトタイガーでしょう。ホワイトタイガーは正式名称は、ベンガルトラ白変種といい、先天的にメラニンが欠乏する遺伝子疾患であるアルビノとは異なります。つまり、ホワイトタイガーは人為的に白くなるように遺伝子が固定されているため、突然変異でもない限りは、ホワイトタイガーの赤ちゃんもホワイトタイガーです。ホワイトタイガーは野生下では1951年以降は発見されておらず、絶滅したとされており、現在は飼育下で世界中で250頭、日本には30頭のホワイトタイガーがいるとされています。なお、種としてはあくまでもホワイトタイガーは戦術したようにベンガルトラなので数は少ないものの、絶滅の恐れのある野生生物のリストにはホワイトタイガーとしては掲載されていませんが、ベンガルトラ自体が絶滅危惧のランクとしては上から2番目の絶滅危惧となっているので、ホワイトタイガーも絶滅危惧種であることに違いはありません。ドクター、
目をそらすな。冷静沈着に見える仮面を剥ぎ取った姿、これこそが真実の私。血にまみれた暴虐と破滅だ。そんな私を見定めて友人になってもらおう。マウンテンはフリントやインドラと同じラッシュ型の前衛オペレーターで、他の前衛にはない圧倒的な手数で敵を倒すことを得意とするオペレーターです。ブロック数や攻撃速度などの基本ステータスは他のラッシュ型前衛と同じものになっていますが、レアリティが高くなっている分、コストもフリントやインドラよりも1高くなっています。HP や攻撃力などのステータスは全てにおいてラッシュ型前衛のトップとなっており、実耐性を除くいずれのステータスも星5ラッシュ型前衛と比べると 10% 程度高い数値となっています。素質1、巨力銃剣はマウンテンが攻撃時 20% の確率で攻撃力を強化し、さらに敵の攻撃力を最大で 15% 低下させるという効果。敵の攻撃力を低下させる効果はマウンテンが敵に攻撃さえすれば発動するものとなっており、マウンテンの攻撃間隔の短さも相まってかなりの間隔で発動するため、耐久力の上昇に一役買っている効果となっています。また、攻撃力の上昇率も素質としてはかなり高めとなっているので、殲滅に一役買ってくれるでしょう。素質に強靭な肉体は常時マウンテンの防御力を 10% 強化し 15% の物理回避を獲得するというもので、防御面を強化する素質となっています。性能は極端な強さはないものの、マウンテンの性質上敵と接敵している時間が長く、マウンテンの立ち回りに合った効果と言えるでしょう。ただ、ステータスからもわかるように術攻撃に対しては一切の耐性がないため、実攻撃が頻繁にあるステージは苦手となっており、物理攻撃だったとしても一撃があまりにも重い敵は苦手となっているので注意が必要です。マウンテンの潜在強化による効果は、コストマイナス1、再配置時間マイナス4秒、攻撃力プラス24、素質1効果強化、コストマイナス1となっており、ラッシュ型前衛としては高い攻撃力をさらに強化するだけでなく、もともと低い配置コストをさらに低くし、昇進2の状態でも最小でコストは9まで減少するため、前衛のステータスを持ちながらも撃破型戦法と同じレベルの配置コストとなります。配置コスト9ともなれば、ステージ開始直後からマウンテンを配置できるということになり、ステージによっては性能の高さからマウンテンだけで済んでしまうということも多々あるので、可能であれば凸はしておきたいところ、危機契約3以降の常設交換所で入手できる星6前衛の印を優先して使うのもいいでしょう。マウンテンはそれほどまでにポテンシャルを秘めたオペレーターです。スキル1、左アッパーカットは SP が溜まった状態の次の攻撃時、攻撃力を上昇させ、さらに追加でもう1体の敵にも攻撃をするというスキル。攻撃回復のスキルなため、強撃系のスキルにはなりますが、マウンテンは攻撃速度が速いため、バフなしでも特化3であれば 2.34 秒ごとにスキルが発動することとなります。そして当然このスキルにも素質による攻撃力上昇は作用するため、確率次第ではありますが、最大で一発1400以上のダメージを叩き出すことも可能です。スキル1の火力と他オペレーターのスキルの火力を比較した表が上記の通りとなっており、通常時の火力という点で言えばフリントと大きな差はなく、ラッシュ型前衛の強撃スキルとしては至って平均的な性能となっています。素質による攻撃力強化が発動した状態でも、同じく素質が発動した状態のフリントとは DPS や火力に大きな差はないため、対単体の性能という点では目立った特徴はありません。ですが、マウンテンのスキルは攻撃範囲内に敵が2体以上いた場合は2体の敵に攻撃を行うため、1回のスキル発動で与えられる合計ダメージも DPS も大きく跳ね上がることとなり、他の追随を許さない性能となります。強撃系のスキルとしては間違いなくトップクラスの火力を持っていると言えるでしょう。ただ、強術するスキル2の効果がかなり強力なものとなっているということや、2体同時攻撃という点も被ってしまっているため、スキル1の出番はほとんどないと言っても過言ではありません。スキルの性能的には特化3にする価値はあるのですが、以上のことや特化に必要な素材、特化時の上昇率などを鑑みてスキルレベルは
7で据え置くか、マウンテンのスキルの中では最も優先度は低くなりますが、特化3まで上げ切ってしまうことをお勧めします。特化1や2で止めてしまうのは素材の浪費に近い形となってしまうのでお勧めしません。スキル2、一層耐性はシルバーアッシュのスキル2、フィーラ生存戦略と同じスイッチ型のスキルで、スキル発動中は防御力が下がり、攻撃範囲が自身のいるマスのみとなってしまいますが、攻撃力が上昇、ブロック数が増加、さらに HP が毎秒割合回復していくというスキル。大まかな性能としては、シルバーアッシュのフィーラ生存戦略に似通ったものにはなっていますが、あちらは防御面が大きく強化されるのに対して、マウンテンの一層耐性は攻撃面が大きく強化されます。攻撃の火力は凄まじいとしか言いようがないものとなっており、配置コストから見ると明らかに度を超えた性能で、もはや初動はマウンテン1人でいいんじゃないかと言えるほどどころか、ステージによってはマウンテンだけでいいんじゃないかというレベルの殲滅力を持ちます。そしてリジェネ効果もあるため、このスキルが発動中は基本的にはマウンテンが倒れません。防御力こそ低くなっていますが、凄まじい殲滅力と団体医療を抱えているほどのリジェネ能力があるため、マドロックのスキル2と同じベクトルで強力なスキルとなっています。マウンテンのスキル2と他のオペレーターの永続スキルを比較した表が上記のものとなっており、単発の威力は他のオペレーターには劣ってしまっていますが、持ち前の攻撃速度の速さによって DPS という面で見ればブレイズを上回り、単純な火力であれば2体同時ならば永続系のスキルの中では最も高い火力を持ちます。また、高いリジェネ能力を持つソーンズすらも上回るリジェネ能力を持ち、ソーンズは攻撃が停止している間しかリジェネが発動しない一方で、マウンテンは攻撃している間も関係なく発動し続けます。そのため、特化3まで強化をすれば、最大で毎秒200程度までのダメージは帳消しになるといえ、防御力の低下による耐久力の低下すらもかき消してくれるほど、むしろ間接的にはリジェネによって本来はない術攻撃にも耐性を持つようになったとも言えます。そして特筆すべきはやはりスキルが発動可能になるまでの短さでしょう。永続スキルはブレイズの80秒やソーンズの最短69秒、ラップランドの最短43秒と、SP ブーストがなければ軒並み発動までの時間が長くなっており、高速再配置系に入る J ですらスキルレベル7では発動まで配置後11秒かかります。しかしマウンテンのスキルには厳密に言えば永続スキルではなくスイッチスキルのため、発動に必要な SP が非常に少なく設定されており、スキルレベル7で8、特化3では5と、所持している配置コストが0の状態で、マウンテン短期であっても、最短でわずか14秒でスキルを発動できるという、凄まじい速攻性を持ちます。基本的にはこのスキルは一度発動させると再度切り替えることはないため、実質的にはわずか数秒で永続スキルを発動させられるということになります。マウンテンを運用する際は継続的な殲滅力の高さと使い勝手の良さから、基本的にはこのスキルを常用することとなります。多くの場面では医療での回復どころか、そもそも一度スキルさえ発動させてしまえば、あとは放置しておくだけで、物理で殴り倒せる敵は勝手にどんどん倒していってくれるでしょう。SP や配置コストの少なさから再配置もしやすく、あらゆる場面での活躍が見込めます。以上のことや特化に必要な素材、特化時の上昇率などを鑑みてスキルレベルは特化3まで上げ切ってしまうことをお勧めします。スキル3、新地裁ガンダはスキル発動中は攻撃間隔が増加する代わりに、攻撃力と素質の発動確率が上昇、攻撃が2連撃となり、同時に複数体への攻撃に変化、さらに攻撃を受けた敵は普通の力で押し出すというスキルとなります。スキル2と比べると、より複数体の敵に対しての攻撃に特化したスキルとなっており、特化3まで強化することで、最大4体の敵に同時に攻撃することが可能となっています。また、ブロック数は1のままとなっていますが、重量が3までの敵であれば、押し出しによってそもそもマウンテンに触れることもできないので、ブロック数の少なさが大きな問題となることはありません。そして、押し出しによってそもそも攻撃されづらい上に、素質1の効果によって敵の攻撃力は減少。さらには、素質2の効果によって物理回避も獲得しているため、見た目以上に生存能力が高いスキルにもなっています。
マウンテンのスキル3と他のオペレーターの火力を比較した表が上記の通りとなっており、スキルの総ダメージは団体の敵相手であれば4万を超えるダメージを与えるという凄まじい火力となっています。また、ここからさらに素質1による攻撃力上昇も合わさるため、実際の合計ダメージは5万を超えることも珍しくありません。ここからさらに同時に複数体への敵に攻撃をするとなると、倍々で総ダメージは増えていくため、範囲は狭く局所的ながらも、シルバーアッシュやエイヤフィアトラといった大火力系のスキルに匹敵する殲滅力を持っています。ただ、シルバーアッシュはスキルによって大幅に攻撃力が上昇しますが、マウンテンは攻撃力が上昇するといっても比較的常識的なレベルとなっており、圧倒的な攻撃力で敵をなぎ倒すというよりかは、速い攻撃感覚と連撃によってダメージを出すタイプなため、防御力が高い相手には一気に与えるダメージが減少してしまいます。また、押し出しの効果はいい点で見れば、前方にいる敵は前に進ませないという効果がありますが、後方の敵は後ろ方向に押し出してしまい、後方にいるオペレーターがブロックしている敵がすり抜けてしまうという事故もあり得ます。そのため、ただ乱戦時に闇雲に使うと事故が発生するスキルでもあるので、使いどころのタイミングを選ぶスキルにはなっています。ただ、そうは言っても最大配置コスト11という点から見れば破格の殲滅能力であり、スキル3もスキル2に負けず劣らず、配置コストから見れば異常とも言えるスキルです。やろうと思えば M8-6 の強化既製兵のラッシュをこのスキルだけで止めることも可能で、マウンテンのあらゆる能力がうまく噛み合っているスキルと言えるでしょう。また、性能の割には発動に必要な SP も少ないため、比較的取り回しやすいスキルにもなっています。以上のことや特化に必要な素材、特化時の上昇率などを鑑みてスキルレベルは、特化1または同時攻撃数が4体となる特化3まで上げ切ってしまうことをお勧めします。マウンテンの基地スキルは事務室に関するものと応接室に関するものの2つとなっており、事務室の基地スキルは事務室配置時、事務連絡速度をプラス 20% し、さらに応接室の BSW の手がかりの入手確率を上昇させるという事務室のスキルでありながら応接室に影響を与えるスキルとなっています。そのためか、事務連絡速度が低くなっており、どちらかというと応接室に関与するスキルといえ、現状、手がかり3が獲得しやすくなるスキルはジェシカしか所持していないので、手がかり3が欲しい時に重宝するかもしれません。ただ、それでも事務連絡速度プラス 20% は微妙ではありますが、応接室のスキルは LINE 生命の手がかりが入手しやすくなるというもので、性能的にはアブさんとの基地スキルの LINE 生命版と言えるようなものとなっています。探索速度の上昇は記載されていませんが、レアリティと昇進による補正を受けるため、実質的な性能はテキストに書かれている効果に合わせて探索速度プラス 26% が追加されることとなります。こちらに関しても強力な効果というわけではありませんが、LINE 生命の手がかりが欲しいというような状況であれば使用することとなるでしょう。それでは実際にマウンテンを使用していきます。今回使用するステージは 7-3。マウンテンのレベルは昇進2のレベル90、スキル2の特化3となります。スキルはこのように配置後すぐに発動させることができ、すぐさま性能をスイッチさせることが可能です。スキル発動後はこのように防御力こそ354と低めにはなっていますが、攻撃力は1181とかなり高く、さらにブロック2へと変化しています。どこに向かえばよろしいでしょう。
防御力が低いため、このように既製兵からの攻撃では大きなダメージを受けますが、リジェネ効果による HP の回復が凄まじいため、全開とはいかなくても、既製兵を真正面から倒せるほどの体力を保持することが可能となっています。大勝利！ドクター、あたしちゃんと役に立てた？マウンテンはブレイズやマドロック、ソーンズと同じ多くの場面で活躍することができる汎用性が非常に高い前衛オペレーターとなっています。攻撃範囲の広さはソーンズ、複数体の敵に対しての火力はブレイズ、単純な耐久力こそはマドロックに劣りますが、マウンテンの最大の長所は最大火力になるまでの必要な時間が非常に短く、配置までの時間すらも非常に短いという、凄まじい火力を持つ先鋒のような前衛という点にあります。特にスキルには多くのステージでとりあえずマウンテンを最初に配置しておけば問題ないと言えるほどの活躍を見せるため、初動の火力不足という悩みはマウンテンが解決してくれるでしょう。信頼度稼ぎのような少人数編成時にも大きな活躍を見せてくれるので、マウンテンはぜひとも入手しておくことをお勧めします。以上でマウンテンの紹介及び解説を終わります。この動画が良ければ動画制作の励みになるので、チャンネル登録やグッドボタンを押していただけると幸いです。ご視聴ありがとうございました。ドクター、この後の予定はありますか？もし空いていたら一杯おごらせていただきましょう。いえ、大した用はありません。長らく秘密を胸の奥底に閉じ込めていると、たまにはそれらをさらけ出したくもなるものです。久方ぶりにできた新しい友人の第1号があなたです。